5番手まくりハロン11秒3、不合格なりまして第12レース A 級決勝の発走。2分戦まずは4番の林正幸、自ら前取りへと出ていきました。1番の前田義和が2番手、そして2番の栗田貴則が位置を上げていきます。5番の高津浩二、そして3番の忠橋努、6番の三宅潤までで中四国5社です。7番車の柏山恭平が現在は最後尾、1番の前田義和は位置を下げていきまして6、7番手で九州ライン2車の並びを作るようです。4コーナー回っていきます。正攻法4番の林、準決勝強い向かい風もろともせず逃げ切ってみせました。連勝の勝ち上がりです。水槽2番の栗田、林の 1,2 冠初優勝の時から数えてこれで4回目の連携です。5番の高津は初日直線同様に栗田の後ろ、そして3番の棚橋は復帰戦いきなりと輸出あります。6番の三宅潤が5番手、ここは折り合ってしんがりですが、2コーナーから1番の前田義和、心持ち早めに動きました。初日直線逃げて足に刺激を入れまして、昨日の準決勝戦は5番手まくり、7番の柏山が追走。さあまずは九州勢2社上がって、4番の林は出すのかどうか、4コーナーを回っていきます。さあ肩を並べてきました1番の前田、7番の柏山は2月佐世保戦で1番の前田とのワンツー優勝、4番の林は突っ張ります。九州勢は車を元のポジションへと戻しました。誘導は降りまして1センターから2コーナーの赤マン周回、さあ後ろは4人だ、4番の林正幸、ここは未知の先行作家、どこからピッチを上げていくのか。1番の前田は6番手、さあ車を外へと持ち出しますが、4番の林が先行体制へと入りました。4コーナーを回りまして競争はいよいよ最終周回、一列棒状です。さあ4番の林がかけて、水槽は2番栗田すんなり番手で、5番の高須、そして3番の棚橋、6番の三宅と続く。さあ1番の前田義和、2角まくっていこうとするんですが、車の進みはどうか。バック線1車また1車と車を進めて4番手の外ですが、ここはどうやらいっぱいのようだ。4番の林正幸先頭、2番の栗田、そして5番の高須と続いていく、2番の栗田貴則、どうやら2番の栗田の衣装ゴール、5番の高津にチャッカー。第12レース A 級の決勝です。まさに鉄壁、中四国5社の並び、愛媛勢プラス岡山勢、4番の林正幸が前受けからそのまま突っ張ってかけました。すんなり番手2番の栗田貴則、そして5番の高津も連日いい伸び見せておりまして、5番の高津が2着、4番の林は逃げ残っての3着。中四国ラインの上位独占は入線順2番5番4番です。審判からの決定放送ありますまで今しばらくお待ちください。最終第12レース A 級決勝でした。